あれだけの大軍だ。兵糧の確保には苦心しているでしょうな。巨雄に兵糧庫へ案内してもらいましょう。そこを焼いてしまえばあとは簡単だ。兵糧庫は嘘にございます。門を開けさせることは可能ですが、工作のためには準備が必要です。少しお時間をいただけないでしょうか。よかろう、時間稼ぎぐらいはしてやる。巨雄が出立するまでまだ時間がかかる。とりあえず邪魔者を片付けておこうか。総比殿、炎将軍の正論を片付けた。投石機を使えば壊せるんじゃないかな。敵将討ち取ったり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 。巨雄の準備ができたようだ。さあさあ、いざ嘘へ。この先道は二手に分かれております。まっすぐ進めば伏兵が待っておりましょう。左へ進めば崖がございます。崖に登れば伏兵を奇襲できましょう。さてさて、巨雄を信じていいのかね。判断は総比殿に任せますよ。この下に敵兵がおります。奇襲を仕掛けるならここが最適かと。敵がいるね。飛び降りれば奇襲できそうだ。敵将討ち取ったり。覚えておけ、この敵は容赦しねえぞ。
将を討ち取ったり。教授、裏切りは許しません。覚悟はできていますわよね。巨勇が遠家の姫々に襲われているのだ。勘な姫なら俺も襲われてみたいもんだね。敵将討ち取ったり。敵将討ち取ったり。ではないよ。命は取られ、私と共に来るんだ。随分と強引なお話は私に勝ってからにしてくださる。私の負けですわ。でも不当な扱いを受けるならいっそここで。ならば私の制裁に迎えてやる。それも拒むというのはここで果て。私を妻に。わかりました。生涯遅く我が子。撃ち取ったり。さあ俺と勝負だ。覚悟しろ。悔しいがここは光れば。ことがそのまま負けではない。私の知略に勝てると思いか。敵将超人間が討ち取った。さあ巨竜、出番だ。お任せある。衛兵、私は巨竜である。炎章様の密命を携えてきた。門を開けよう。さあ門も開いたし、炎の手だ。一気にすばらしい。武将を攻めるとは、敵ながら見事な策。この上は技を尽くして美しく自分の刃よ。炎章はお前を買ってはいまい。そんな奴のために命を捨てようというのは。それはつまり私の小さなも美しくないと。覚えておけ。自分の刃よ。次は容赦しねえぞ。覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。敵将を討ち取ったり。
がいい。炎症の命が燃え尽きる様を。ここで灰となる。それとも時代を照らす炎となるか。この超新鮮鮮やかに燃え立つ炎となりましょう。